はいどうもホワイトタイガーです。今回はですねこちらヤマハのシグナス、125cc のバイクになります。こちらのですねヘッドライトなんですけれども、ハロゲン球が採用されております。ちょっとですね、つけてみましょうね。はい、ライト点灯してみました。ちょっとですね昼間なのでちょっとどのぐらい光っているのかっていうのがわからないんですけれども、ですね意外とこれ夜だと暗いんですよね。なので今回はこちらのですねヘッドライトをハロゲンからですね LED に、ちょっと交換してみたいなと思います。はい、ヘッドライト上のですねカウルはここにあるネジ2本をですね外せば外れてきます。はい、ヘッドライトですね上のカウルが外れました。ちょっとですねヘッドライトの球を外してみたいと思います。はい、取り出せました。はい、H4Q ですね。はい、で今回はですねこちら、どこの商品かは分かりません。はい、これをですねちょっとつけていこうと思います。はい、LED のですね、ガイドになる部分をですね先に入れておきます。はい、あとはですねここから LED をぶっ刺していくという形になります。ただ後ろの距離がどうかなと思うんですけれども多分大丈夫だと思うんですけどね。はい、取り付けていきたいと思います。はい、でカッパなどのところですね少し浮いてしまいましたのでちょっと後でですね絶縁しておきます。はい、これでですね、装着完了できましたのでちょっとですね、点灯してみましょう。ちょっとですね動画ではわからないかもしれないんですけれども肉眼ではですね、今すごい光ってます。はい、めちゃめちゃ光ってます。ちょっとですね夜撮ってみようと思います。はい、ちょっとですね夕方になってきましたので、今からですね LED 取り付けておりますので LED のですね、光り方見ていただこうかなと思います。すいませんね光が強すぎてですねちょっとハレーションになってしまいましたんで、ちょっとノーマルのですねハロゲンと LED の違いが よく分からなかったと思うんですけども、実際ですね肉眼で見てみるとやっぱり LED の方が明るいなといった印象です。ちょっとですね今表面、ヘッドライトの表面がガッサガサなのでこれを少し磨けばですね、もっとクリアにですね、光ってくれるとは思います。はい、ですけどもやっぱり、LED 明るいですね。はい、で交換した際はですね、バッシングされるような、上向きになっていないかどうかっていうのをですね、確認していてください。やたらめったりにですね、取り付けてですね、
まあ、後軸ずれちゃうと、まあ、あの歩行者等とか、あとはあの車運転されている方にですね迷惑かかるといけませんので、そこら辺はですね、しっかりと調整されてください。はい、今回ですねヤマハシグナス 125cc のバイク、こちらのですね、ハロゲンライトを LED ライト、に交換してみました。ありがとうございました。